えらいところで寝てるね。豆たち。リサは落ちてくるのを待ってます。ここだったら絶対無敵だよ。ははは。参ったか参ったか。いや参ってないけど。なんだそれなら噛むじゃん。嫌だだけど遠慮しないぞ。で、何？やばいやばい。降ってこないの？こっち？いや降ってこないけど。嫌だ。ママよしよし。